昔ね、配信で、24時間配信を、24時間なんで、お風呂も入りたくて、ドライヤー、お風呂入って、配信中に、ドライヤーするってやつやったら、毎年やってくださいって言って、なぜか、そう、恒例になっていて、もう数年やってなかったんですけども、ついに、やることとなりました。ドライヤー配信が日本のトレンドに入ったことについて一言お願いします。なんで？ありがとうございます。なぜかトレンド入りしましたけども。ありがとうございます。ドライヤー何使ってますか？こちらについてはですね、申し訳ないんですけども、答えません。答えるとですね、食べるのでどんなドライヤーをお使いか教えていただけますと幸いです。食べるやついるんだよね、ドライヤードライヤー食べるやつ出てくるんだよね。他にもね、ドライヤー美味しい、食べてるんだよね、もう自分のドライヤー、もう何でもいいじゃんそれってなってるよね。こうやってね、私がドライヤーを何使ってますって言わなくてもですね、ぶっちゃけ多分ね、音でね、特定してくるやついるんだよね、こうガチで。前回昔ドライヤー配信した時に、私何にもドライヤーの種類言ってないのに、ドライヤー特定してきた人いて、このドライヤーの音はパナソニックみたいな、ちょっと怖いんですけど。他にもね、ドライヤーじゃなくていいんで、アクタンの髪を通過したドライヤーの風ください。こんな人もいました。頭がおかしいです。画面越しじゃ、ドライヤーの風あげられません。諦めてください。諦めてください。風浴びてどうすんねん。ただの風です。マイクってなんで音しか拾えないんでしょうか。お風呂上がりのドライヤー配信なのに、なんでマイクは音しか拾えないんでしょうか。マイクについて文句言ってる人います。もうダメです、これ。ドライヤー配信を月1でやってほしいです。月例化の可能性ありますか？ないです。もう二度とやらないと心に誓って今日やります。いいですか？見納めです。